上島町の合併20周年を記念して、昨日町内の小学校で夢島フェスタが開催され、大勢の来場者でにぎわいました。2004年に湯気町、生名村、岩木村、魚島村の旧4町村が合併し、上島町が誕生してから明日で20周年を迎えます。この20周年を記念して、昨日夢島フェスタが開催されました。会場となった小学校の運動場では、10年ぶりに集結した島内のだんじり7体が書き比べを披露し、特設ステージでは、野球選手になりたい。何十年後の未来でも祭りを続けていきたいです。地元の小学生や中学生が将来の夢や目標を大声で宣言する出し物で盛り上げました。またタレント鶴野武さんのトークイベントもあるなど、会場は終始活気と笑顔に包まれていました。